3分じゃちょっと物足りない第11装甲師団解説ハッチもあるよ。と解説をする前に一つ、戦果をいくら上げたところで作戦目標を達成できなければ戦略的には敗北である。第11装甲師団は40年8月1日にテューリンゲンで編成された。日付でお気づきの方もいるだろうが本シリーズ史上初めてポルスカもフラカスも蹂躙していない師団となる。ちなみに師団のあだ名は幽霊師団だがこれは西方戦役時に編成元の第11歩兵旅団が神出鬼没すぎて連合国からそう呼ばれたことに起因する。すでに同じあだ名の装甲師団がいるんですけどいいんですかね。そんな師団の初陣は遊牧侵攻であるが省略、ちなみにおそらくベオグラード2番乗り。初陣という名の演習の後ボリシェビキどもをぶん殴りに東へ。ソ連領内に侵入してすぐ多数の戦車を有する赤軍と衝突したがこれを撃破しさらに東へ。キエフ、スモレンスク、ブリアンスク攻略に参加し10月末にはモスクワの防御線を突破。こりゃモスクワも年内に陥落してソ連も降伏するな。陥落しなかったよ。その上ソ連のプロパガンダの被害者になったよ。その上ソ連軍が反撃を開始、補給も受けられず師団はじりじりと西へと撤退し5月にはモスクワ西方300キロ地点にいた。モスクワに行くのはもう無理なので南へ行こう。ってことでスターリングラードそしてその先の爆油田を目指すことに。師団は第4装甲軍に所属しスターリングラードを目指す第6軍の側面を援護する役割を与えられた。7月には作戦目標であるオロネジに到達、9月には第6軍もスターリングラード市内に突入し勝利はすぐそこまで迫っていた。しかしソ連軍の抵抗は頑強であり、市内を完全に制圧できずドイツ側の損害も甚大であった。そして11月、ソ連軍が大規模反攻作戦であるウラヌス作戦を実行、貧弱な防衛線しか持たなかったドイツ軍は瞬く間に撃破され、第6軍の30万の将兵は11月23日に完全に包囲された。これを救出すべく、マンシュタイン率いる第57装甲軍団が攻撃を計画。この時第11装甲師団はこれに呼応し第57装甲軍団の北方の第48装甲軍団の一員として攻撃する予定であったが、第11装甲師団が列車輸送されている最中にソ連の一個軍団が襲来。ここに約2週間続くチルカワの戦いが始まった。詳細は別で動画を上げるが極端に言うと第11装甲師団は実質一個師団の戦力でソ連の一個軍団を破壊した。戦力比が歩兵で1対11、戦車で1対7、歩兵が1対20でありながらも兵士たちは文字通り不眠不休で戦い、ソ連軍を壊滅させマンシュタインの第57装甲軍団の側面を守り切ったのである。しかしながら様々な理由により救出作戦は失敗。さらにソ連軍はこの方面の枢軸軍を殲滅すべく焦土性作戦を発動しスターリングラードへの補給元であったタチンスカや飛行場を占領。ここにおいても第11装甲師団は稼働戦車8両を持ってソ連軍を逆包囲したタチンスカヤを奪還したがもはやドイツにはこれを維持する力はなかった。師団は西へ撤退し第3次ハリコフ攻防戦にも参加しその後クルスクの戦いにも参加。44年2月にコルスンで一時包囲されるも損害を出しながらも自力で脱出。逆に包囲内の友軍を救助するために奮戦した。5月には師団は南フランスに送られたが、連合国が上陸するとこれに応戦。しかし圧倒的な連合国軍に押され、45年5月にはズデーテン地方にいた。師団は東から迫るソ連軍から逃げるようにアメリカ軍に降伏。本来ならばチェコ地域にいたドイツ軍は全てソ連に引き渡されなければならないが、パットン将軍の意思により第11装甲師団の人員は全てアメリカ軍に収容された。3分で分かってしまうくらい情報が少ない第12装甲師団解説ハッチもあるよ。なんだこの師団章、ベンツのパチモンみたいだな。それはさておき第12装甲師団はフランス討伐後第2歩兵師団より編成された。師団の初陣は大祖戦であり、最初からクライマックスであった。中央軍集団の一員としてスモレンスクを目指した。その途中でソ連機構部隊の大規模な反撃に遭遇、これを撃退し、カーベイ1や T-34 を含むソ連戦車832両を血祭りに挙げた。ただ当師団は戦いの後半からの参加であり、多くの戦果は第7及び第17装甲師団のものであった。その後師団はスモレンスクを包囲し陥落させ、北方軍集団に移されレニングラードを目指すことに。北方軍集団が持つ装甲師団は第8と第12装甲師団のみであり、師団は貴重な戦車部隊として活躍。しかしながらソ連戦車に対抗できる超方針の3号や4号は中央軍や南方軍集団に優先して配備され、
第12装甲師団にはほとんど配備されず、42年になってもまだチェコ製の戦車を使っているありさまであった。それでも戦車兵たちは奮戦し、幾度もソ連軍の反撃を撃退していた。第520戦車大隊が到着したこともあり、戦線が小康状態を迎えると師団は南兵道。第3次ハリコフ攻防戦やチタデレ作戦に参加、その後西方へ撤退する際は軍のしんがりを務めていた。ソ連の一大反攻であるバグラチオン作戦によりドイツ中央軍集団が崩壊すると、師団は包囲された友軍を救出すべく奮戦したがそれも叶わず、西へ敗走するしかなかった。そして今度は師団自身がラトビアのクールラントに閉じ込められることに。当初閉じ込められた師団たちは回路によって脱出する予定であったが、デイニッツやヒトラーの反対により統治に留まることに。結果として故郷を守らんとするラトビア人義勇兵たちと地獄のような防衛戦を繰り広げることとなる。クールランドに対するソ連の攻勢は6度にわたり、空軍や装甲師団の迅速な対応のおかげもあり、それら全てを退けることに成功。師団がこれら一連の戦いで果たした役割は多大であり、第1次クールラント攻防戦において一時ソ連に占領されたオース市の奪還を成し遂げている。しかしながら師団の奮戦も虚しく、5月2日にはベルリンが陥落、8日にはドイツが無条件降伏。師団はソ連軍に降伏し多くの将兵が強制労働に従事された。ただこれを良しとしないドイツ兵も多く、彼らは祖国の独立を願うバルト三国の兵士たちとソ連相手にゲリラ戦を繰り広げることとなる。3分でわかりやがれ第13装甲師団ハッチマールよ。第13装甲師団は1940年10月3日に第13自動車化歩兵師団から編成された。さて、戦車がないがみんなはこういう時どうするかわかるかな？そうだね、略奪だね。ってことで第2装甲師団から第4装甲連隊を剥ぎ取って装甲師団の出来上がり。さて師団は訓練がてらルーマニアに送られるが、運悪くマグニチュード 7.7 の地震に遭遇。師団自身の損害は軽微であったが、民間の被害が甚大であったため師団は救助と復旧に従事した。それはさておき、東に居座るロスケをぶん殴らなければならないので師団はフルビエシフに移動。6月22日に腐った納屋の扉が蹴り飛ばされた後、23日に師団も国境を越え不法侵入。ウクライナの大地を駆け巡りキエフを包囲したりパルチザンを追いかけ回したりして何夜間やして11月にロストフまで到達。師団が左翼、第14装甲師団が中央、第 1SS 自動車化師団が右翼を担当し市内へ突入。第14装甲師団が戦車戦力が1個大隊弱しかいないのにもかかわらずバケモンみたいに活躍してロストフを占領。第13装甲師団が何をしてたかはまあおいおい。だが結局ソ連軍が反攻に出てロストフを失陥、ミウス側までの撤退を余儀なくされる。師団は翌年までここで防衛、42年の夏季攻勢が始まる前に再編成。前年に苦戦したロストフを通り過ぎコーカサス地方に入る。8月に師団はドイツが喉から手が出るほど欲しい油田があったマイコープを占領、だが施設は全部破壊されクソの役にも立たなかった。仕方ないのでさらなる油田を探し求め駆け回るが包囲されたりしてうまくいかない。その上第6軍がスターリングラードでポカやらかしたのでドイツ軍は油田どころじゃなくなり、コーカサスから地獄の冬季撤退が始まる。スターリングラード方面は撤退どころじゃなかったのでクリミア図体に撤退し東ウクライナまで移動。なんか知名度が上がったマリウポリ周辺で防衛に従事するが、ドイツ軍全体が劣勢であったため徐々に後退。コルスンダがチェルカッシー包囲戦に巻き込まれたりしたが、44年4月にはルーマニアのキシナウまで後退した。だが8月にソ連軍の攻勢が始まり師団は空中分解、残存をかき集めハンガリーで再編成されハンガリー草原でソ連軍と渡り合う。この時期のドイツ軍としては前線するもブタペストで包囲され2度目の蒸発を迎える。今回に関しては師団そのものが完全に消滅、ブタペストと運命を共にした。だが師団は再編成され、第2フェルトヘルンハレ装甲師団として活動することになるが戦力はわずか連隊規模。変なもん装備したり編成でいろいろややこしい話があるが時短のため省略。戦力が足りないのにもかかわらず前線に引っ張り出されスロバキアでソ連軍と交戦。その後間もなく降伏するが、ソ連とアメリカのどっちにも降伏したという記述がある。師団長はアメリカに拘束されたので後者の方が信憑性が高い。降伏方法も一癖あったが省略。3分でわかるかもしれない壊滅した師団解説ハッチマールよ。第14装甲師団は40年8月15日に成立、前身は第4装甲師団からパクった戦車連隊と第4歩兵師団であった。8月15日、
師団の初陣はユーゴ戦、その後ボリシェビキを殴るために東へ。南方軍集団に配備された師団はウクライナの大地を踏み鳴らしながら投進。マリウポリやスターリノなど要所を次々と占領し、10月にはコーカサスの付け根のロストフの攻略を手掛けることに。第 1SS と第13装甲師団と協力し、11月中旬にはロストフを確保したが、直後にソ連軍の反撃に相交代することに。41年の冬はソ連軍の反撃を撃退しながら陣地を維持。42年の夏季攻勢が始まると、師団はその先陣を務め、ソ連軍の反撃を撃退し、逆にこれを包囲。ここでソ連約3個軍を殲滅し、さらに強砲身を備えた新型戦車を受領したこともあり、攻撃は順調であった。8月にはスターリングラードに到達、10月には師団を中心とした攻撃でソ連軍をオルガ川対岸に押し出し、市内にて頑強に抵抗する小集団さえ制圧すれば同志はドイツのものとなるわずだった。しかし11月19日、突如ソ連軍が北部のルーマニア軍戦線を突破。予備として待機していた師団はこれに対処し、前線するも多勢に無勢、師団は完全に包囲された。43年1月、スターリングラードから脱出する最後の飛行機で師団の将校が脱出。取り残された兵員は全滅した。脱出できたわずかな人員をもとに師団はフランスで再建に注力。新型のパンター戦車を受領し、10月には東部戦線に復帰。復帰して早々ソ連軍陣地強襲、戦車40両以上を撃破し大戦果を上げる。しかし攻撃の最中に師団長が戦死、手放しで喜べる勝利ではなかった。だがその後師団はキロボグラードにて包囲され、命からがら救出されるも保有戦車がわずか15両までに減少。それでも第11装甲師団の残余と協力し陣地を保持、攻撃に頑強に抵抗し、最終的にはソ連軍は師団の陣地を迂回する羽目となった。だが戦線全体においてドイツは劣勢であり、師団も撤退することに。バルカン半島からチェコ、ポーランドを経由しリトアニアへ。到着してから2ヶ月後に師団は分断されクールラント半島に閉じ込められた。ここでも師団はそのわずかな戦力でソ連軍の攻撃を幾度も撃退し、終戦まで火消し役として動き回った。5月8日にドイツ本国が降伏したことを受け、9日にはクールラントのドイツ軍も降伏。降伏直前に回路で脱出したわずかな人員を除いて、その大部分が永久凍土に送られた。3分でわかる熱いの絶対嫌だな。第15装甲師団解説ハッチ回るよう。第15装甲師団は1940年11月1日に第33歩兵師団に第10装甲師団から引き抜いた第8戦車連隊をぶち込んでできちまった。師団は41年4月から5月にかけてリビアに送られ、第21装甲師団と共にドイツアフリカ軍団の指揮下に入る。到着してすぐ、包囲下のトブルクをめぐる戦いに投入され、防衛に従事するも、11月、師団は砂漠で大雨と洪水に見舞われ、戦車が砂の中に埋まる。そして偶然にもドイツ側は A 軍の攻撃開始の暗号を、洪水、と決めていたが、本物の洪水と共に A 軍もやってきた。1000両以上の装甲車両を伴った A 軍はトブルクを解放、戦と18日より進撃を開始。師団は午後より戦闘に入り、翌日には第21装甲師団と共同して行動することになる。19日夜、第15装甲師団の第1戦車大隊が闇に紛れて A 第4機甲旅団を包囲、消火器の打ち合いだけで1個師団丸ごとを路角。23日、師団は鹿野支持、レゼクの戦いに参加、午前中に主張部隊を壊滅させ多数の物資を路角するも第1大隊の指揮官が戦死。午後に南アフリカ師団を殲滅すべく戦車が出撃するが、敵の砲撃により歩兵と分断され戦車のみで敵中に孤立する。それでも進撃を続け敵部隊を括弧破壊し戦果を上げるも、第5、6、8中隊長が戦死、第6中隊に至っては残存戦車が1両となる。危機的な状況であったが、第33校舎砲連隊が支援し戦車はかろうじて反転、ここで第1大隊との連絡が途絶えたが午後5時に指示、レゼクの飛行場を占領したと連絡が入る。多くの敵を破壊し飛行場を占領したものの師団の損害も大きく、戦車55両を1日で消耗。それでも師団はその後も酷使され、戦力を大きくすり減らした後12月にエル・アゲイラまで後退し、42年2月にまたガザラまで進出した。5月、ドイツアフリカ軍団は最後の大攻勢を発動、6月にはトブルクを陥落させ、7月にはエル・アラメインにまで進出。がしかし、ドイツの快進撃はここまでであった。補給不足や A 軍の優位もあり、第2次エル・アラメインの戦いまでの一連の戦いでドイツ軍は敗北。さらにドイツ軍の後方にアメリカ軍が上陸、ドイツアフリカ軍団は挟み撃ちされる形に。これにより東にいた第15装甲師団を含む部隊はチュニジアにまで撤退。
43年2月、カセリーヌ峠で米軍に対し勝利を収めるも状況が悪いままであり、徐々に押され、5月にはドイツアフリカ軍団が降伏、これに伴って第15装甲師団も消失した。負傷して本国に拘束されたわずかな人員がシチリア師団に組み込まれ、第15装甲敵団兵師団として終戦まで活動することになる。ジャニオ氏の3分でわからん第16装甲師団解説始まるよ。第16装甲師団は40年11月1日に第16歩兵師団から編成された。姉妹師団として第16自動車化歩兵師団も編成され、これが後々第116装甲師団になる。さて装甲師団が編成されると、恒例行事である戦車調達が始まる。今回の犠牲者は第1装甲師団、第2戦車連隊を奪ってきた。ちなみに今まで散々擦ってきたこの動きだが、1師団に多数の戦車を配備するよりも師団数を増やすというドクトリンに基づいているので、別に普通のことである、それがいいかどうかは置いといて。さて師団は編成後ルーマニアに送られ、予備として待機したり反乱を鎮圧したりした。ソ連絶対ぶっ殺す作戦が発動されると、師団は南方軍集団の一員として第11装甲師団に続いて不法侵入。だが侵入早々3000両の戦車を保有するソ連軍の反撃を食らうが、保有戦車数が2分の1以下にもかかわらずドイツ軍はソ連軍の9割を殲滅。キエフ包囲戦に参加した後さらに東へ進撃するが11月までに物資をほぼ使い果たす。最初の冬をウクライナ東部で迎え、パルチザンとソ連軍の攻撃を退け、雪解けを迎えると第2次ハリコフ攻防戦に参加。42年8月にはスターリングラードに到達、市北部の確保を命令される。第2戦車連隊が敵戦車数百両以上を殲滅、特に1個大隊が損失なしで戦車105両を撃破するという英雄的活躍を見せる。だが11月にソ連軍の反攻が始まると師団の大部分が包囲される。包囲を逃れたわずかな部隊と脱出した少数を除き師団は消滅、師団長も自殺した。43年3月に師団は再編成、連合国軍がイタリアに上陸すると迎撃に向かう。効果的に防衛したが、艦砲射撃による被害と連合国軍の進撃を止められなかったことにより師団長が解任される。イタリア半島まで撤退した後も戦火を交えるが、東部戦線の状況が悪化し11月に再びウクライナへ。ジェルカッシー包囲戦に参加し友軍を救出したが自身も包囲される。だが規律の取れた攻撃により包囲から脱出、パルチザンとソ連軍の猛攻に耐えまた包囲されたりもしたがポーランドまでなんとか撤退。ナイセ川島で防衛戦に従事するも圧倒的なソ連軍の前に後退を余儀なくされ、2月に補給を受けるもビビたるもので撤退はとどまらない。だが3月初め、師団は第8及び17装甲師団などと協力しラウバンを攻撃。わずかな損害で戦車200両ほどを破壊しソ連第3戦車軍の大部分を破壊。だがソ連とドイツとでは同じ戦車10両の損失の意味が異なるのは言うまでもない。わずかな成功の裏では東部戦線は崩壊に近づく、ドイツ本国どころが師団はスロバキアにまで押し込まれる。ドイツが無条件降伏した後、師団の一部が米軍に降伏すべく西へ撤退、だが大部分はソ連軍の手に落ちた。3分で分かれ第17装甲師団解説始まるよ。第17装甲師団は40年11月1日に設立された。母体となった第27歩兵師団と第2装甲師団からパクってきた中隊2個をこねくり回し、編成を終えたのが41年3月15日。いやーヨーロッパはドイツの手中にあるし今更装甲師団編成したところ何をとち狂ったのか6月よりソ連と戦うことに。師団は中央軍集団の一員としてモスクワを目指し、ベラルーシを蹂躙。7月に前の近郊において第7装甲師団と共同して反撃に出たソ連軍を撃退。兵力がソ連軍の半分でありながらも航空支援などのおかげもあり敵戦車832両を撃破することに成功している。その後師団は交通の要衝であるブリャンスクを攻略することに。市内のソ連軍は数日前に東方のオヨールが陥落したこともあり東側の防御に注力していたが、この今日月ハンス、グラードル大佐が率いる戦闘団が西側から奇襲を仕掛け、市内へ通ずる橋を脱出しわずか2日でこの10万都市を陥落させたのである。その上戦車17両やホールE22門トラック100両などを路獲し、奪われたドイツ戦車2両も再路獲している。さらにさらに驚くべきことにこの戦果を上げた戦闘団の戦力はわずか戦車13両、歩兵1個中隊弱、後車砲2門である。事実は小説よりきなりとは言うが創作だとしても無理があることを成し遂げたグラードル大佐は騎士十字章を受章した。
それはさておき言わずもがなモスクワは陥落しなかったので師団はオリョール近郊にてソ連の反撃を受け持つことに。保有戦車数を4分の1に減らしながらも頑強に抵抗し、統治を維持したが、第6軍がやらかしたせいで救援作戦に駆り出されることに。まあ皆さんご存知の通り作戦は失敗したが師団は大損害を被り所有戦車数がわずか8両に。もう第17装甲小隊に改名した方がいいのではと思うが、世の中には戦車9両でソ連1個戦車軍団を包囲殲滅した師団がいるから平気平気。さすがにこれじゃまずいので43年1月末に4号戦車50両を受領。ただこれもすぐに消耗し2月末には稼働戦車数6両まで減少。なんとか西方に撤退したがクルスクには参加せず、小規模な攻撃を行っただけであった。戦線が崩壊すると師団は撤退する友軍のしんがりを務めることに、どっかからパクってきた T-34 を含む70両足らずの戦車で攻撃を退けていた。ただ奮戦虚しく44年初頭に多数の師団と共に包囲される。風部上級大将の指揮のおかげもあり重装備を失ったものの少ない損害で脱出に成功。ただでさえ少ない戦車が完全に消滅したため補充を受けるまで師団は予備役送りに。11月にパンターを含む80両の戦車を受領するも空爆でほとんど破壊され、師団の兵力は連隊規模までに低下することに。末期には兵力の少なさから第17装甲師団戦闘団に改名される羽目に。それでも師団は奮戦するが最終的にチェコでソ連に降伏した。3分でわかるなんかいろいろ思うところがある第18装甲師団解説ハッチマールよ。第18装甲師団は1940年10月26日に第4と第14歩兵師団から編成された。この時期に編成された装甲師団にしては珍しく、装甲連隊を2個有していた。それもそのわず、師団の編成目的は英本土侵攻、装備戦車も潜水戦車でドーバー海峡を装甲で突破する予定。なお駆動系にトラブルが発生すると乗員は漏れなく溺れ死ぬ模様。そんな走る棺桶を装備した師団であったが英本土侵攻が無理だと判明すると即座に装甲連隊を引き抜かれ、連隊を半分腰2個連隊4個大隊から1個連隊3個大隊となる。さてそんな師団の初任務はソ連兵のあたりや、潜水戦車で溶かしたりして交戦したが開戦1ヶ月後には兵員の2分の1を消耗。200両ほどあった戦車もわずか12両となる。さすがに保有戦車数でなく稼働戦車数だと信じたいが、補給を受けるも、モスクワ攻略も過強の11月、戦車数は14両、兵員の大半が劣悪な環境と疫病で使い物にならなくなり、健康なものはわずかに2000人。ソ連軍の反攻が始まると師団は撤退、その際に焦土作戦を実施し周囲を更地にする。42年1月、師団はここで成功を収める、包囲された第216歩兵師団の救出に成功したほか、ソ連軍の攻勢に耐え切る。だが師団の損害は補填されず、多くの下士官や士官を失ったため指揮系統に滞りが生じる、また疫病にも引き続き苦しめられ、中隊規模で前線から撤退し治療に専念しなければならなかった。この状況下で7月にソ連軍が再度攻勢に出る、攻勢開始3日間で師団は1500人を喪失、その後も敗北続きであり、43年3月時点での師団の総兵力はわずか3000人弱、度重なる敗北と劣悪な環境により開戦時から兵員の士気は低いままであり、脱走等規律違反が多く、しばしば極刑判決が下されることもあった。一方で民間人や捕虜の扱いもまた苛烈で、開戦当初より捕虜の処刑、住民の強制移動やパルチザン被疑者の処刑、さらに住民からの過度の挑発なども実施しており、自主的に強盗に走る者もいた。43年春はこのような治安戦に従事し、クルスクの戦い直前に補充を受け回復したがそれもすぐに消耗。残存部隊で防御に従事するもそのほとんどがすりつぶされ、士気の低さや脱走が頻発したことから9月に師団は解散される。残存人員はドイツ軍唯一のとある師団の創設に使われた。3分でわかるわけねえだろ活躍しすぎな第19装甲師団解説ハッチマールよ。第19装甲師団は40年11月1日に第19歩兵師団から編成されたんだが、改編に伴って歩兵4個大隊と砲兵2個大隊が爆散、戦車が来たと思ったら戦力が半減するってま。さすがにドイツ軍上層部はまだ正気だったようで歩兵は後に2個連隊と1個旅団になった、なんか多くね、砲兵は知らん。編成時期も相まって師団の初陣は大祖先、中央軍集団の一部として第18および12装甲師団の食べ残しを拾い食いしていたが、ミンスク周辺で本格的な戦闘を経験、冬までにモスクワ正面まで進出したが外気温はマイナス35度に低下、
航空支援も不可能だったため、それ以上の攻撃が不可能となり現有陣地の維持を命じられ、一歩の後退も許されなかった。42年春まで師団はソ連の冬季攻勢を耐え切り、中央軍集団支配地域に侵入したソ連軍部隊の迎撃を繰り返していたが、7月15日時点で師団の保有戦車数は57両、半分が2号とチェコ戦車で残りも単方針の3号と4号であった。これで T-34 とカーベイ1の相手するってマジ。ちなみにクルスク戦時でも2両の2号が現役、さすがに長方針4号もある程度配備されて入ったが。さて話を戻すと42年末、スターリングラード方面がきな臭くなったので師団は南へ送られ、第3次ハリコフ戦にも部分的に参加。大本命であった北デレ作戦では第 2SS 装甲軍団の右翼を援護、だが攻勢が行き詰まり撤退が始まる。だがソ連戦車隊の猛進に師団は一時包囲され、師団本部が攻撃に遭い師団長が戦死。師団自体はなんとか包囲を脱し撤退に成功するが、東部戦線全体でドイツ軍が不利であったため総撤退を開始。ここでも師団は活躍し、特に12月のジトーミルにおける戦闘で、装甲敵団兵1個大隊がしんがりとしてソ連軍を4日間足止めし、師団本体が防衛線を構築した後に包囲を突破し友軍と合流した。44年4月、第1装甲軍が包囲された際には包囲外から救援攻撃を行い、20万人の友軍を救い出し、ソ連がバグラチオン作戦を発動させ、中央軍集団を殲滅しワルシャワに迫った際、師団は第 5SS 等4個師団と協力しラジミンで第2戦車軍を包囲し、戦車600両をほふり戦線の安定に貢献した。しかしわずか1ヶ月後にソ連軍は攻撃を再開、師団は地対戦闘しながら撤退しブイスワ側に陣取る。45年1月、ソ連軍がブイスワオーデル攻勢を発動、師団は反撃を実施し73両の敵戦車を撃破し攻撃を撃退。しかし同地域に展開していた第6国民敵団兵師団が全滅、第25装甲師団も大損害を負いドイツ側は予備戦力を使い果たす。これにより師団は無秩序な撤退を開始、2月に下シレジアでも攻撃を撃退したが戦争の体制は変わらず、師団はチェコで終戦を迎える。一部部隊はアメリカ軍支配地域にたどり着いたが、ソ連軍に引き渡され全兵員がシベリアに送られた。3分でわからん第20装甲師団解説ハッチマールよ。第20装甲師団は40年10月15日に第19歩兵師団の一部から編成された。41年5月に編成が終わったが、現役師団の装備ですら足りないんだから新設師団に回ってくるわずもなく、師団の装備はフランスやポーランドから露獲されたものが多分に含まれていた。6月に腐った納屋解体作戦が始まると、師団は中央軍集団の一員として参加、ミンスク包囲に貢献し、その後はモスクワ攻略に参加、まあ皆さんご存知失敗に終わりますが、損害を補充するために師団は後方に送られ、42年中はスモレンスクとオヨールで反復横飛びしながら無限に湧き出るソ連軍を迎撃。43年7月にクルスクの戦いに参加、南の鎖として突出部に攻撃を仕掛けるが幾曝もしないうちに進軍が止まる。しかしそれも無理はない話で師団は装備も人員も不足していた、なんとサムネの3号戦車はまさにクルスク時のものだという。しかしこれでもまだ優れている方ではあるのだからなんとも。クルスク後はソ連軍の攻撃を師団は迎撃し、年末にようやく休息を得ることができたがそれもつかの間。12月にまたもや大規模攻撃が実施され、ビテプスクで第87歩兵師団が分断される、第20装甲師団はなんとかサンケムの突破口を塞いだが努力虚しくソ連軍は横からすり抜けてくる。だが師団はこれを見てることしかできなかった、師団配下の各中隊には数十名の兵員しか残っていなかった。ドイツ軍戦線は崩壊の危機に瀕したが、脱出した第87歩兵師団の残余と共同しなんとか攻撃を撃退、増援が来るまで約1週間戦線を持ちこたえた。その後もビテプスクでの戦いに従事し、再編成後44年6月にバブルイスクに移動。だがここで師団は包囲されその戦力の大半を喪失。その後ルーマニアに配備されたが兵力が不足したため戦闘には参加できず、本国で訓練を終えた部隊と合流し45年1月にハンガリーに移動。第 4SS 装甲軍団のコンラート作戦をその左翼で援護し、ソ連軍が後方の補給地点を脱しすべく攻撃を開始した際には、前線に駆けつけこれを阻止、だがソ連軍が築いた共闘砲を排除することはできず、師団はハンガリーを離れ下シュレジエンに移動。ここでも防衛線に従事し、3月には上シュレジエンに移動した。
4月には最後の大規模攻撃であるバウ戦の戦いに参加、当該地域を解放し終戦まで維持することに成功。戦争の終わりが近づくと、一部部隊は米軍に降伏すべく西兵道、たどり着けたが全員ソ連に引き渡された。終わり、平定。